はい、こんにちは。文法演習問題2回目です。今回は中級レベルになっています。皆さんこれぜひできるかチャレンジをしてみてください。ではどうぞ。はい、じゃあ解説しますね。まず問題と選択肢を見て、これどの単元が聞かれているか特定はできません。前回もお伝えしましたが、まずは文の始めから構造をとって訳していく。しっかり英文の解釈をしていく過程で文法問題も解くようにしてください。いきましょう。一郎鈴木 S ですね。で、 is considered、 これが V です。じゃあここでポイントはね、 consider という単語は他動詞なんで、こいつに対して目的語がいるんですけど、じゃあこれ目的語どこにあるんでしょうか。はい、じゃあ行きましょう。実はこれは B 動詞プラス過去分詞の受動態が使われているので、目的語は後ろに来るんではなくて前に移動します。本来後ろにある目的語も受動態などを一定の文法で使うと前に移動するなど現象を起こすんですね。だからこれは一郎が考えられてるんですよ。じゃあ一郎はどう考えられてるかって話を見ていきましょう。 By most baseball critics、 大半の野球の評論家によって考えられてますね。はい、でこれ単語の訳から考えていくと、一郎が素晴らしい選手であると考えられるというので、結構2番にする人が多いんですが、これなぜダメか分かりますか。はい、そこをしっかりと理解しておかないと、やはり日本語と英語ね、全部訳だけで通るわけにはいかないんですよ。やはりちゃんと形的にそれが正しいかどうかを証明しないといけないでしょ。はい、でもしねこれね2番を入れてしまった場合は、ここから目的語の塊となりますが、これもうダメですね。なぜかというと、動詞の部分で受動態を使ってるから目的語は前に行ったはずだ。ですからもう目的語は前に存在するのに、また直後に目的語を取るというのは原則できません。これは動詞が二重目的語といって、ギブとか、まあ、そういったね目的語を2つ、取るものだけはそういうことがありますが、原則は目的語じゃないですね。はい、じゃあ後ろ何なのかってところがポイントで、実はねこのコンシダー、もともとこの問題で解ける解けないって分かれるんですが、やはり一番解けてるなって思うこの特徴は、このコンシダーを to be she、 コンシダーを to be she ね。コンシダーはこれ考えるという意味で、第五文型で使うことができます。まずこの形をちゃんと分かってる人が一番正答率高いかなと。要は細かい範囲どうこうじゃなくて、まずは一番基本的となる動詞の形、使い方を分かっている子が文法問題も強いかなっていうのはすごい思ったんですね。で今回はこの目的語が前に行ってて、そしてこの空所からが to be she、 一郎が何だと考えられてるかという保護が来るんですね。一郎のことを詳しく説明する保護がここから一番後ろまで続くと。はい、ということで、ここの塊は保護の部分の文構造でした。ですから正解は To be one of the most talented players というこの形になります。はい、まあ、その他一応いきましょう。B1 of はこれは動詞なので、保護の位置に原則使いませんね。そして4番の Who is で、これ一郎の説明としてかかるんじゃないのと思った人、まあ訳もおかしいし、一郎は固有名詞ですから、ここもし関係詞を使う場合はコンマプラス関係詞という形になりますので、違いますね。はい、ということで正解はこれでした。あと1点、この問題で特徴にしておきたいのはここですね。ワンオブザ複数名詞、これちょっとね余談ですが押さえておきましょう。この形がね英作文とか語色訂正とかでも結構ミスを起こすので、 one of the 複数名詞と。ポイントは2つです。まずは簡単な方、これは複数名詞を必ず置いてください。まあ今回で言ったらここですね、 players。 これなぜかというと、
何々のうちの一人っていうことは母数としては二人以上いないと一人っていうふうに言えないでしょ。だから三人中一人とかみたいに後ろには複数要素がきます。そしてもう一点、これですね、ザ。このザを付け忘れる人が非常に多くて、これなんでいるかというとね、ポイントはこいつです。このオブが何々のうちのという範囲を示します。このオブは何々のうちのって訳すんですが、これは範囲を表します。1人と言ってもこれは10人中なのか100人中なのかっていう範囲がいるでしょ。ですからこのオブは範囲を表すために使われる。範囲を表すということは大体その人数が限定されるわけなんで、ザもしくは所有格ね、マイとかそういった所有格などでちゃんとこの名詞を特定しておかないといけないということなんですよ。ですから今後この one of the 複数名詞を使う場合にはちゃんとこの形、なぜ of があってザが来て複数なのか、これ一つ一つしっかりと理解して次試せるように頑張ってください。高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。